さん、こんにちは。これは発表を始めたいと思います。私たちのグループはベトナムの地形と台風の関係を調べました。私たちのグループは南君とフーチャンさんとチョウさんと私はティーチャーです。どうぞよろしくお願いします。まずこのテーマを選んだ理由は20年以内にベトナムは極端な天気の影響を受けた4か国の一つです。ベトナムの地形から台風は一番災害です。この関係を知りたいです。それで私たちは、1のテーマを選びました。台風の中では大風と大雨があります。海から大陸へ行きます。台風は途中で海水が上げて浸水します。建物は割られます。人も危ない場合にいます。ベトナムは台風がたくさんある国です。6月から11月まで台風が大抵あります。5月と12月があります。でも大きななくなります。9月に中部で一番多いあります。ベトナムで北部、最後に北部へ行きます。次に中部へ行きます。最後に南部へ。台風とベトナムの地形は関係があります。一番の関係はベトナムの海外が長くてラグンと湾がたくさんあります。これからベトナムは台風がたくさんあります。特に中部は嵐が多い場所です。中部はtrường sơn山脈があります。ラオスの風はこの山脈に受けてガサガサと熱くなります。ラスの風の時、台風は東シナ海で形成されて、台風は風に押されます。次第に風は弱くなって台風は中部へ行きます。それから1年間いつも中部は5台から8台まで台風があります。台風から悪いことがなくなるために各ことは注意してください。1は台風の時の前に天気予報をします。2番船が大学へ帰ります。3番防波堤が直します。最後に大台風の時人は安全ゾーンに行きます。ベトナムの長い海岸とチョンスン山脈と熱いラスの風なので台風がたくさんあります。次は台風の損失をした後、台風があるところの人を手伝った方がいいです。台風の傾向がたくさんあるので、その装置を注意してください。これから発表を終わります。ありがとうございます。